さ、だってそこに行ってさ、はいピン、じゃあ前でピン張って引っ張って、もうちょっと、完璧や。右か左かどっちで寄せた。だから右がどっちで左がどっち。高さがない。そう、こんなもんじゃない？待って。鬼のように硬い。だってやっぱあのパンのさ、あれだったら簡単に切れるのかな？ギザギザのやつ。よいしょ。よいしょ。切りやすさはある。またリベンジです。いやでもいい感じじゃない？ほら。こんなもんじゃない？くさん。でもなんか大葉添えられてるって。うまそう。これを薄皮を外しまして。うん。あれちょっと凍ってる。このぐらいか。ランチ。ストップ。全体に合わさる。アボカドってさ、これスプーンでくれなくて、その手でいけたっけか。手でウィーンって持てるよ。いけるか。あ、結構いい感じかも。柔らかい。目利きが良かったかも。何を任せられるの？任せられないの？おお。は？下のところでやんないと。ちょうどいいぐらいかな。色がいいだ。別に腐ってるわけじゃないよ。アボカドすぐ変色して、冷たくて変色しちゃったんだよ。こいつだってあったかいところでしょ。可能性あるね。低体温症。アボカドにキリを2個入れて、オイルと足りる？本当は緑の予定だったんだよ。アボカドの。映像です。色がいい感じになってきた。ピュッと。ちょっといいですね。
うまい。前あいつなんか調子は良くないか。何がしゃもじ。探してたの？ちっちゃいしゃもじいなくなったなって話してた。やめてほしいんだけどクリーニングっていうか乾燥サービスえぐいね。今日そういえば手袋を忘れてんの。サウナ室に入ってたのサウナ室で乾燥させられてた。これも置いていいの？いいよ、崩れないように。こっちから燃えるよそこ。ついてからつけるんだっけ？じゃないと酸素が送られないか。